皆様こんにちは、おでこです。いつも動画をご覧いただきありがとうございます。今回の動画では捨て活中の皆様へ向けてスルスルっと手放すための10個のヒントをご紹介します。まず1つ目は、やらなきゃよりやりたいかどうかです。捨て活はやりたい人だけがやるものです。誰かに強制されるものでも、なんとなくみんながしているからというものでもありません。やりたいからやる、それだけです。だからこそ、本当にやりたいなら今すぐやってみよう。2つ目は、手放した先に得られるものをイメージしておくことです。決断の先に得られるものが目に見えるものなら分かりやすいのですが、捨て活で得られるのは目に見えないものがほとんどです。例えば、家事が楽になる、家の居心地が良くなる、お金が貯まる、自分の好きが明確になる、時間にゆとりが生まれる。余白、すっきり、さっぱり、潔い、柔軟、安心。他にもこんな言葉が思い浮かびます。物を手放した先に得られるものは目に見えないものが多い。今の自分が必要としているものをフラットに比べてみることが大切だと思います。3つ目は、自分で決断するです。何を手放せばいいかのヒントはネットにあふれています。参考にはなりますが、人の意見はあくまで参考でしかありません。なので、他人の手放してよかったものをヒントにしつつ、自分で判断していくと後悔なく手放せると思います。ちなみに、私が手放してよかったと思っているものをざっとご紹介します。1年以上着ていない服、着るのを敬遠していた脱ぎ着しにくい服、着ていてストレスな重たい服、着ていてストレスなチクチクする服、安いから買った服、高いから買った服、洗濯機で洗濯できない服、ご近所限定の服、汗が目立つ服、知り合いにばったり会いたくない服。ロゴがなければ使わないであろうブランド品、家に帰る頃にはヘトヘトな重たいバッグ、足が痛くなる底の薄い靴、ヒールの靴、ボロボロの下着、ゆるゆるの靴下、コレクションと化していた大量のハンカチ、女子力を気にして買ったネイルグッズ、使用期限の切れた化粧品、大量の紙袋、ビニール袋、キャンプファイヤーができそうな量の割り箸、賞味期限の切れた食材、時短で作れて片付けに倍の時間がかかる調理器具、特殊な調味料、詰め替えの手間も面倒な詰め替え容器、何用なのか不明な電気のコード、掃除したかのような気分になるだけの掃除用便利グッズ、〇〇専用洗剤、匂いや汚れが気になるゴミ箱、お客様用の食器、布団、大家族向けの大きな食器棚、収納付きの大きなテレビ台、家族の人数以上の椅子、重たくて開けにくいタンス、一押し以外のアイドルグッズ、数年間ずっと読みかけのままの本、何本ものビニール傘。遠足は家に帰るまでが遠足で、捨て活は処分するまでが捨て活です。実は家の外に出す作業、いわゆる処分をする作業が私はとても苦手でした。手放すか残すかの仕分けはできるのですが、その後は段ボールに詰めて放置。でもこれだと荷物を右から左へ移動させただけで、家の体重はビタ一文変わっていません。手放す決心ができていなかったといえばそうなのですが、どう処分すればいいかわからなかったのも理由の一つでした。参考までに私の処分方法を4つピックアップします。
まだ使えるものはリサイクルショップを利用しました。お店によって取り扱えるものが違うので事前にチェックしてください。私はセカンドストリートを主に利用しました。資源になるものは資源回収業者を利用しました。近くに資源回収してくれる業者さんがいないかぜひ検索してみてください。ブランド品は買取査定を利用しました。査定後に返却 OK かどうか事前に確認し、査定は3社くらいに依頼しました。ネットもリアル店舗も両方利用しました。最後はゴミとして処分する方法です。捨て活で手放すものは日常のゴミとは違うものが多いので、一度自治体ごとの分別方法を確認してみることが大切だと思います。捨て活をしていると何度も何度も処分作業を繰り返すので、だんだんと慣れてくるものだと思います。何から手放していいかわからないときは、ゴミから始めてみるのもおすすめです。理由は簡単で迷わず捨てられるからです。それに捨て活後もゴミ捨ては一生続きます。すっきり片付いた家は何かしらの裏技ではなくて、地味な作業の積み重ねなのかもしれません。ここまで散々手放すを連呼してきましたが、捨て活は残すものを決めてそれ以外を手放すものだとも思っています。なので何を残したいのかという視点で物と向き合うのも一つの方法です。例えば引っ越しをするとして何もない部屋に持っていきたいものは何でしょうか。こんな風に考えてみると答えはすっと出てくると思います。分かっちゃいるけど決心がつかない。そんな時は考えるよりも手を動かしてみるのが効果的です。服なら着てみる。物なら使ってみる。写真に撮ってみる。査定に出してみる。時間を置いてみる。そしてありがとうと言ってみる。ホームランを打ちたいのにホームランの打ち方の検索ばかりしていたら、まずバットを振ってみたらと思うはずです。捨て活も同じで、考えるより手を動かしてみたら見えてくることがあると思います。家族が捨て活に協力してくれない。そんな時は放っておくのが得策です。捨て活は心が動いて初めて取り掛かれるものだと思います。心が動いていない人に強制しても、やりたくないという気持ちを増幅させるだけです。なので、まずは自分のものだけを完璧に終わらせて、家の中の一箇所だけでも自分だけのお気に入りスペースを作ってみると、満足感を得られると思います。見栄が邪魔をして手放せない。そんな時は自分軸を判断基準にしてみてください。これは自分がどんな人に憧れるのか考えてみると一目瞭然です。高級品を持っている人に憧れるという方はほぼいないと思います。もしそうだとしても、それを変えるくらい仕事を頑張っている姿や努力している姿の象徴としての憧れだと思います。人から評価されたいなら、持ち物をレベルアップするよりも先にすることがあります。だからこそ何を持っているかにそこまで執着する必要はありません。高い、安いは関係なく、自分の好きなものを自由に持てばいいだけです。判断基準は自分軸だけです。
今回はスルスル手放すための10個のヒントがテーマでした。そして最後の10個目は、捨て活はさっさと終わらせてやりたいことをやろうです。捨て活をして暮らしの土壌を整えて、ゆとりや余白という名の栄養を与えたら、すくすくと苗が育ちます。私にとってはその苗がこのチャンネルです。皆様は捨て活をしてどんな苗を育てたいですか？好きな本を読みふける時間、家族と過ごす時間、絵を描いたり編み物をしたりブログを書いたりする時間、捨て活を終わらせてやりたかったこと、やってみたいことをやってみましょう。最後までご覧いただきありがとうございます。